さんこんにちは、ハピバイチャンネルです。今日は初めての私の机紹介をしたいと思います。ではでは、まずは上から紹介したいと思います。上にはサルの大好きなスミクグヨシがずらーって並んでるんだよね。後ろには大きい人形で、前にはちっちゃい人形みたいな感じで並べてあります。右側にはクマとかディズニーのものが飾ってあります。そして左側に行くと、サイが作った手作りスクイーズが置いてあって、その横にはクレーンゲームで撮れた猫とかいろんなのが置いてあります。これはこの前購入してきたチキリパンスクイーズになります。すごいね、低反発で柔らかいんですよ。私が作ったのはこの白クマと猫と風呂敷になっていて、ママが作ったのはタンカツになります。そしてこれもすごい弾力があって、すごいもっちりしています。そしてこちらはお日様に当たるとぐらぐら揺れる猫とトンカツのぐらぐら揺れるすごい可愛いものになります。はい、そしてその隣にはサイが初めて作った寝てる白クマになります。あとはここは全部ほとんどクレーンゲームになります。はい、こんな感じで上の段の人形の紹介を終わります。そして下、これはチョコエッグの中に入っていたディズニーのキャラクターになっています。あ、サングラス越しにママが映ってる、やっほーそしてサングラスの後ろにもいっぱいちっちゃい人形が置かれています。倒れてるね。ここちっちゃい人形スペースみたいになってるんだよね。そして奥にはミニーのスクイーズとチップとデールのどっちかが入っています。それでは次行きます。真ん中の2段目は前に匂い玉が並んでいて、その隣にはガチャガチャとか、あとノリとかけん玉、ちっちゃいけん玉とかが置かれていて、そしてなんとその後ろにはさゆが大好きなスミック暮らしのなんて言うんだろう、おもちゃが置いてあります。これはマックのハッピーセットについていたものになります。はい、そして下がセンのまたまた大好きな本になります。サイは本を読むのが好きなので、ここに本をいっぱい置きます。この2種類は学校で借りたことがあって面白いなって思って、ママたちに買ってもらいました。この2つはおじいちゃんに買ってもらいました。あとはサイは怖い本が好きなので、こんな感じの怖い本が置いてあります。そしてなんとその横にはしほちゃんとりみちゃんと原宿のキディランドで名前のプレートを一緒にお揃いに購入して、一緒にこういう可愛いプレートを作ることができました。なのでここに飾ってあります。そして机の方を紹介します。まず壁際にはコロコロが2つ置いてあります。1つはサヤの大好きなすみっこ暮らしの猫のコロコロになります。これはクレーンゲームで撮りました。そして右側のコロコロはシリアで購入しました。そしてここが貯金箱と、なんかかわいいクレーンゲームで撮れたちっちゃい小物になります。そしてこれは三日月桃子で購入したイヤリングになります。でもあんまり痛いからつけてないんだよね。でもかわいいんだよ。はい、そして次はメモ帳が箱の中に入っていて、その隣にはサイのお財布があります。お財布はここがリラックマに載っています。そしてここがホワイトボードになっていて、その下にホワイトボードに書くペンが置いてあって、その隣にサイが自分で買った電卓と、あとはバナナのスクイーズと、そしてクレーンゲームで撮ったキャンディアゴーゴーのクマになります。それをここに飾っております。そしてここはサイが大好きなゲームを2種類置いています。こうやって動かしてと、この2つはミニゲーム機になっています。ちょっと暇な時にいつも遊んでいます。
そしてゴミ箱とライトになります。このライトはこうやってここが曲がったりするので自由に動かせてすごい楽なライトになっています。それではここの引き出しの中だけちょっとだけ紹介したいと思います。じゃーん、こんな感じですごいいっぱい入っていて、ここは文房具が入っていて、その後ろには多分見えないと思うんですけどちっちゃい箱型のティッシュが入っています。そしてここは黒板があるんですけど、黒板で書く、この中にチョークが入ってるんですけど、チョークとチョークの入れる箱と黒板消しになります。はい、次はこちらの可愛い隅っこ暮らしのポーチになっています。そしてこの隅っこ暮らしのポーチの中をというと、この前メロの可愛い修正テープとデコレーションテープになります。あとはスタンプセットやシールとかメモ帳とかを入れてあります。あとハンドスピナーもね。はい、こんな感じです。以上で私の机紹介を終わりたいと思います。チャンネル登録よろしくお願いします。勝ちの動画を見てね。